はね、北陸新幹線の長野行きですね。はい、では東京行きの新幹線が入ってきます。見えるかな。はい、いってらっしゃい。はい、最後までご視聴いただきありがとうございました。高評価とチャンネル登録お願いします。12番線に21時50分発トキ345号新潟。いつも動画をご覧いただき、誠にありがとうございます。初めてご覧の方へ、チャンネル登録お願いします。